はいどうも軍曹です。今回の動画はですね、2026年春にね引退しますスーパージェット宮島瀬戸内海汽船。そう2026年の春にね後継のリニアジェットに道を譲るわけです。でね、颯爽と動画をスタートしたかったわけですが、なんとですね松山観光港入港シーンを取り損ねるという、それもですね実は2025年の11月やったかな。スーパージェット、当時はスーパージェットのダイヤがねリニューアルされまして、従来より10分余裕を見とるダイヤ組んどったんですよね。っていうのはそれはリニアジェットがちょっとスーパージェットよりも若干遅いということで10分余裕見とったんですけど、その予定表、その時刻表で予定組んどったらね、もう宮島入港してしまっとったという、ギリ撮影できるかなと思って急いできたんですけどね、ほんとボンミスですよ。この軍曹のアンポンタンがほんと新しい顔作ってもらって出直せと、そらアンパンマンじゃ。ではね、お後がよろしいところで早速この瀬戸内海汽船スーパージェット宮島、断言はできませんけどおそらくラスト乗船になるんではないかと。でも断言はしません。予定は未定で決定ではない。じゃあね、改めましてラスト乗船宮島仮行きましょう。
中の港クレコンには13時30分、1時30分、広島港到着は13時55分、1時55分も予定しております。当人の船長は9月、客室乗務員は私、浅岡でございます。それでは引き続き船内にてごゆっくりとお越しください。本日のご乗船誠にありがとうございます。
はい、というわけで途中この呉で下船しましてね、実はこの後瀬戸内シーラインのね2隻の高速船で江田島を経由して広島へ向かいました。広島港で停泊している宮島にさらに乗り換えてまた松山に帰るという、その模様も後でさらっとお届けしますので、もうしばらくお待ちください。その前に呉港を出港する宮島の様子どうぞ。
ます。ただいま大野瀬戸手前ですが、単線通過中のため待機をしております。今しばらくお待ちください。お待たせいたしました。これより先、大野の瀬戸は安全のためスピードを落として航行いたします。
松山観光港到着でございます。また下船の際にはお足元には十分ご注意ください。以上、少し長くなりましたが、スーパージェットラスト乗船ここ仮、まあね、もしかしたらまだもう一回ぐらい乗ることもあるのかもしれませんが、もしこれが最後だったとしても満足のいく動画が。では最後にですね、宮島松山観光港出港シーンを見ながらお別れです。ありがとうスーパージェット。